とことんやりこむ、どうも、なおちんです。さあ、今日もマイクラダンジョンズをやっていきます。チャンネル登録、高評価をよろしくお願いします。それでは、行きましょう。さあ、今日は、花火ダイナモのやり方を説明していきたいと思います。無限ダイナモと同じく、ダイナモが消費されません。やり方ですけども、花火を使って、ワンパンで倒す。それが条件です。装備ですけども、もちろん、花火の矢、これをつけてください。で、相性がいいのは、ハープクロスボウですね。まあ、他の弓でもいいんですけども、ハープが間違いなく、相性がいいと思います。で、必須エンチャントですけども、ダイナモ、これですね。そして、ハープクロスボウだったらば、マルチショット、これは絶対に入れてほしい。そして、連鎖反応ですね。マルチショットと連鎖反応。これは欲しいところです。で、リフレッシュをつけてるんですけども、一番向いてる防具に、これがあるんですよ。黄金のピグリンアーマー。これの能力で、ポーションを使用した時に、アーティファクトのクールダウンをリセットするっていう能力があります。ポーションバリアをつけて、毎回ポーションバリアを入れて、ハープクロスでワンパンして、で、またポーションバリアを入れる。花火が常に使える状態になりますので、まあ、花火ダイナモでは黄金のピグリンアーマーが一番使いやすいのではないでしょうか。でも、私はちょっとね、まだカスタムしておりません。使える状態にないんですよ。そんな時は、防具はこれがいいです。クールダウンが入ってる、もともと入ってる防具に、クールダウンを4つつけてください。そうすると、まあ、それなりに花火を連発することができますので、おすすめです。はい。で、武器ですけども、一応、ボスはワンパンで倒せないので、ツタの鞭とか、覆われた怒り、それで倒せるように装備していったらいいと思います。あとは羽ですね。はい。ダイナモを貯めやすくするためにこれをつけております。では、どんな感じかやっていきましょう。それでは、ダイナモを20まで貯めました。花火の矢をつけましたね。防具の黄金のピグリンアーマー、あれを持ってないっていう場合は、クールダウン多めのやつに、弓にリフレッシュじゃなくって、無限をつけた方がいいです。無限をつけると、花火が、連続で2、3回使えることがありますので、すごくお得ですね。はい。では、戦っていきましょう。こんな感じで。攻撃しても、ダイナモが切れてません。これでどんどん進んでいくことができますね。で、クールダウンが、もろに入ってるので、結構、再使用時間重めの花火であっても、ある程度ですけども、連続使用することができます。うん。こんな感じで。結構ね、強い。いやいや、めちゃくちゃ強い。めちゃくちゃ強い。うん。まあ、ただし、ほんと装備が、必要になりますので、使いこなすには、ちょっと、装備厳選が必要になりますかね。うん、下手な装備だったらば、ちょっと、運用が難しいところではあります。はい。もう、なんだろうな。バーストクロスボウ。まあ、あれ系でもいいんですよ。あれも結構連射が効くので。いいんだけども、やっぱりね、ハープクロスボウがいいんだよね。うん。ほんとね、性能が段違い。むちゃくちゃこっちの方が強いんで。まあ、ぜひ、このハープクロスボウ。まあ、ハープクロスボウのパワーは、別にそんなに、重要じゃありません。まあ、とにかく、いいエンチャントがついてる、ハープクロスボウっていうのを探してみてください。まあ、パワー高ければね、高いほどいいんですけども、まあまあ、最悪、古代狩りで出た、パワー251のやつとかでも全然使っていけるので、ぜひ探して、見てください。それではボスまで来ました。倒していきましょう。ダイナモのね、花火の矢だけでは、倒せるか?いや、こんなもんか。うん、まあ、こういうこともありますので、毒武器を装備していってください。うん、やっぱりボスには、毒武器が一番有効ですね。はい。ということで、今日は花火ダイナモのやり方を説明していきました。まあ、とにかく、花火の矢を使って、ワンパンして倒してみてください。で、防具は、動画の通りです。厳選してみてください。では、
またやっていきます。チェックをよろしくお願いします。そしてチャンネル登録と高評価もよろしくお願いします。それではご視聴ありがとうございました。